新型コロナウイルスの影響がある中ではございましたけれども、
当に多くの石垣の市民の皆さん、そしてファンの皆さんにキャンプ地に足を運んでいただきました。チームに多くの応援、激励の声をいただくことができました。そのおかげもあって、チームは新聞の A クラス2位で終えることができました。ですが、もう一つ上に行きたいです、我々は。そのためには、石垣の市民の皆さん、そしてファンの皆さんには、100年以上にたくさんの方々に足を運んでいただき、多くの皆様から応援、激励の声をいただきたいというように思っています。ぜひ、キャンプ地である運動公園に、一人でも多くの方々に足を運んでいただき、チームのトレーニングや励む姿を見ながら応援、激励の声をいただきたいと思っております。